今日はオムライス弁当を作りました。こんにちは、料理研究家のゆかりです。このチャンネルはいろんな料理のレシピ、そして役立つ情報をご紹介していくチャンネルです。ぜひチャンネル登録して楽しんでみてください。はい、ということで今日はですね、オムライス弁当を作っていきたいと思います。オムライスを失敗せずに綺麗に仕上げるコツや、あとはですね、今回はオムライス以外に簡単なポテトサラダと、あとはしめじの炒め物などもね、ご紹介していきます。材料は手軽で作り方もすごく簡単です。ところどころポイントもありますので、ぜひ最後まで楽しんでみてください。それではどうぞ。それではまずはじめに周りに入れるおかずのポテトサラダの材料をご紹介します。材料はこちらです。じゃがいも、人参、マヨネーズ、お砂糖、お酢、顆粒コンソメ、塩コショウ、こちらの材料で作っていきます。材料は極力シンプルなもので作っていきます。じゃがいもに関しましてはこちらは男爵芋を使います。じゃがいもの品種はお好みのものを使っていただいて OK です。こちら1個で約 120g のじゃがいもになります。こちらを目安にしてみてください。それでは続いてオムライスの材料をご紹介します。材料はこちらです。ご飯、冷凍のベジタブルミックス、ベーコン、ケチャップ、顆粒のコンソメ、塩コショウ、卵、お砂糖、塩、お水、有塩バター、サラダ油、こちらの材料を使って作っていきます。まずケチャップライスなんですが、手軽にね、ベーコンとあとは冷凍のベジタブルミックスを使って作っていきます。この具材に関しましてはお好みのものを使っていただいて OK です。あとはね、シンプルにケチャップライスにしていきます。卵に関しましてはね、少しお水を加えて作っていきます。そうすることで卵のタンパク質が緩んで柔らかい食感に仕上がります。それでは続いてしめじの炒め物とその他の材料をご紹介します。材料はこちらです。しめじ、お醤油、オリーブオイル、ソーセージ、ブロッコリー、ミニトマト、レタス、こちらの材料を使って作っていきます。まずしめじの炒め物なんですが、こちらはオリーブオイルで炒めて、そして手軽にお醤油で味付けしていきます。あとは単品ですね、ソーセージ、ブロッコリー、ミニトマト、レタス、こちらを使っていきます。その他のものに関しましてはお好みで入れてみてください。ということで早速こちらの材料で作っていきます。それではまずはじめにポテトサラダを途中まで作っていきます。まずじゃがいもの皮を剥いてください。そして芽も取り除きましょう。はい、このように皮を剥いて芽を取り除いてください。そしたらこちらをだいたい一口サイズぐらいの大きさに切ります。そしてお水を張ったボウルの中に入れてこのまま5分ほど水に浸しておいてください。はい、じゃがいもを浸して5分経ちました。そしたら一度水を切ります。はい、で水を切ったらふわっとラップをかけて1箇所空気の出入り口を作ってください。そうしましたらこちらを電子レンジ 600W で3分加熱します。はい、3分加熱しました。そしたら一度ラップを外します。そしてようじなどできちんとね、じゃがいもが柔らかくなってるかチェックしてください。これで柔らかくなってれば OK です。そしたらボウルを傾けて水分を拭き取ってください。この時すごく熱いのでやけどしないようにだけ注意してください。このように水分を拭き取ったらこちらをね、一度軽くマッシャーやまたはフォークで潰します。すぐね、潰してください。このように軽く潰したらここにまずお砂糖、そして顆粒のコンソメ、そしてお酢、こちらを加えてじゃがいもに下味をつけます。こちらをね、必ずじゃがいもが熱々のうちにね、入れてください。そしてよくね、混ぜながらじゃがいもをすりつぶしていきます。はい、このようによく混ざってじゃがいもが潰れれば OK です。この後マヨネーズを入れていくんですが、熱々のうちにマヨネーズを加えてしまうとマヨネーズがね、分離してしまう時がありますので、じゃがいもは必ず冷ましてからマヨネーズを入れてください。なのでこちらじゃがいもに下味をつけた状態で上にね、ペーパーなどをかぶせてこのまま粗熱を取って冷ましてください。それでは続いて人参を切ります。まず皮を剥きましょう。今回はね、じゃがいも以外の具材は人参だけなんですが、こちらはお好みで OK です。そしたらこちらをね、薄くスライスします。手を怪我しないようにね、注意してください。スライスしたらこちらを4等分にします。
人参はね、このように切っておいてください。そしたらこちら入れる具材の人参ですね。こちらも耐熱の容器に入れて、ふわっとラップをかけて1箇所空気の出入り口を作ります。そうしましたらこちらを電子レンジ 600W で30秒加熱してください。はい、30秒加熱しました。ラップを外します。ちょっと器が熱いので注意してください。これで人参がね、柔らかくなっていれば OK です。そしたらこちらもですね、このように広げて、そして粗熱を取って冷ましておきましょう。それでは続いてケチャップライスを作っていきます。まずベーコンですね。こちらは1センチ幅で切りましょう。はい、このように切ってください。それではケチャップライスを作っていきます。フライパンにまずバターを入れます。そして火にかけましょう。火加減は中火です。一度バターをね、半分ほど溶かしてください。はい、で半分ほど溶けたらここにベーコンを加えます。そしてまずね、ベーコンを炒めてください。このようにじわじわじわっとしてきたら、こちら冷凍のベジタブルミックスを入れていきます。こちらは解凍させた状態で使ってください。これを入れます。そして炒めましょう。このようにさっと炒めたら、ここにご飯を入れます。ご飯はね、温かいものを入れてください。そうするとね、このようにほぐしやすくなります。そしたらね、塩コショウを少し振ります。それでまず炒めてください。このようによく混ざれば OK です。そしたら続いてここにコンソメです。あとはケチャップを入れましょう。そしてまたしっかり炒めていきます。しっかりね、水分を飛ばすイメージで炒めてください。だいたい混ざったら最後火加減ちょっと強めます。これで水分を飛ばしながらね、しっかり炒めていきます。あとね、トマトケチャップをしっかり炒めることで旨味がアップして美味しい仕上がりになります。水分が飛んでくるとご飯もべちゃっとならずね、美味しい仕上がりになります。はい、これでね、しっかり炒めれば OK です。こんな感じです。そしたらね、今こちらまだ熱々の状態なので、こちらをね、一度粗熱を取っておいてください。そうしましたら続いてケチャップライスの粗熱を取っている間にソーセージとね、あとはしめじの炒め物を作っていきます。まずソーセージですね、表面に浅く切り込みを入れましょう。はい、片面だけで OK です。このように切り込みを入れてください。でもう一本もね、同じように入れていきます。このソーセージの本数とかはね、お弁当箱の大きさによって入る量が変わってくると思うので、お好みで調整してください。ソーセージはこのように切り込みを入れておいてください。では続いてしめじです。こちら根元を切り落として、そして手でほぐしておいてください。しめじはこれで OK です。それではね、炒めていきます。まずフライパンにオリーブオイルです。そして火にかけましょう。オリーブオイルをね、一度全体に広げてください。そして30秒ほど一度温めます。はい。で、温めたらここにまずしめじを入れます。続いてソーセージですね。切り込みを入れた方を下にして焼いていきます。これでそれぞれね、焼いていきましょう。火加減は中火です。ソーセージも焼き色がついたら裏返します。美味しそうですね。でソーセージはね、両面焼き色がついたら取り出してください。はい、そしたら最後しめじの仕上げです。しめじもね、このように火が通ったら火を止めてください。今ね、ちょっとフライパンが熱々の状態なので、ここにお醤油をね、すぐ入れるとパチパチ跳ねてくるので、ちょっと待ちます。ちょっとこのまま火を止めた状態で待ってください。はい。で、ちょっとじわじわが落ち着いたかなと思ったら、最後ね、お醤油をかけます。これでなじませてください。最後もう一度火にかけてさっと炒めます。しめじはこれで OK です。こちらも取り出して粗熱を取って冷ましてください。そ
それでは続いてブロッコリーをねレンチンしてね火入れしておきます。まずこちら水洗いしてください。はい、で耐熱の容器に入れて、そしてふんわりラップをかけます。1箇所空気の出入り口を作っておきましょう。そうしましたらこちらを電子レンジ600ワットで1分加熱してください。はい、1分加熱しました。ラップを外します。これでねブロッコリーに火が通ってれば OK です。このまま粗熱を取って冷ましておいてください。それでは続いてポテトサラダを仕上げていきます。この中に冷めた人参を入れます。そしてあとはマヨネーズ、そして塩コショウを振ります。これでよく混ぜましょう。はい、これでシンプルポテトサラダの完成です。あとはね味見をしてお好みで味の調整は行ってください。それでは最後ですね、オムライスの卵を作っていきます。まずボウルに卵を割り入れます。そして一度軽く溶きほぐしてください。そしたら続いてここにお水を加えます。こちら材料説明でもご紹介しましたが、卵にねお水を加えることで卵のタンパク質が緩んで柔らかい卵に仕上がります。これでよく混ぜましょう。あとはお好みで味付けしてください。まずお砂糖1つまみ、そして塩少々ですね。これでよく混ぜます。このね味付けはお好みでやっていただいて OK です。このようにしっかり混ぜてください。卵はこれで OK です。それでは卵を焼いていきます。今回は直径20センチのフライパンを使っていきます。まずここにサラダ油を敷いてください。そして火にかけます。一度ね油を伸ばします。このまま30秒ほど一度油を温めてください。この後ね蓋も使うので蓋も用意しておきましょう。はい、で30秒ほど温めたらここに卵液を流し入れます。そして全体に卵液をこのようにフライパンを回しながら伸ばしていきます。そうするとね表面の卵液がねこのようにとどまってきます。ちょっとプルプルしてる状態ですね。そしたら一度フライパンを置いて 2,3 秒加熱します。加熱したら火を止めて、そして蓋をしてください。このまま蓋をして1分待ちましょう。このようにね余熱で火入れすることで焼き色もつかず綺麗な黄色の薄焼き卵に仕上がります。はい、1分経ちました。蓋を開けます。蓋を開けたらこのようにちょっとね縁の部分が浮いてくるので、そこをきっかけにこうやってめくっていただいて、そしてやけどしないように半分ぐらいまでめくって、そして菜箸の上に置きます。そしてこのように持ち上げて今度は裏返してください。よいしょ。これでもう一度火にかけましょう。ちょっとずれちゃいましたがこのまま焼いていきます。片面はねもう10秒から15秒ぐらいで OK です。15秒ぐらいしたら火を止めてください。これでね薄焼き卵の完成です。それではねお弁当箱に詰めていきます。今回使うお弁当箱は約17センチ×約11センチ、そして高さが約5センチのものになります。こちらは目安にしてみてください。そしたらまずお弁当箱にラップをね敷いてください。そしてこの中にケチャップライスをまず入れます。そして両端を持って、そして端っこをねこのようにキュッと縛ってください。今回はねこのように斜めにしていくので、これで一度形を整えます。大体で OK です。このようにね形を整えてください。そうしましたらまな板にラップを敷いて、ここにね卵を出してください。よいしょ。卵を出したらここにね先ほどのねケチャップライスをのせます。そしてこのようにラップを外します。はい、こんな感じです。ちょっと形がね崩れちゃっても大丈夫です。そしたらこの両端を持ってまずね上下をこのようにくっつけます。よいしょ。あとは先ほどと同じように端っこをこのようにくるっと絞ります。一度ね下に入れていただいて、そして片方も同じように縛ります。
キュッとねじってください。こんな感じです。そしたらこのようにくるっと回転させるとこんな感じで綺麗なオムライスに仕上がってます。そしたらお弁当箱を用意してください。ここにオムライスを入れます。そしたらまずね、片方をこのように広げてペロッとめくってください。そしてラップを引っ張ります。スーッと。そうすると簡単にラップを外すことができます。そしたらね、もう一度上から一度形を整えます。あとはね、具材を敷き詰めていきます。まずレタスですね。こんな感じで敷き詰めます。そしてまず端っこにしめじを入れます。ここですね。続いてお隣にブロッコリーですね。この詰め方はね、お弁当のサイズ感もあると思うので目安としてね、やってみてください。続いてミニトマトです。はい、こんな感じです。こちら側ですね。こちら側もレタスを置きます。あとはここにソーセージですね。最後ここにポテトサラダを入れます。なんかお弁当カップにね、入れていただいても OK です。人参をね、ちょっと置いていただいて、はい、こんな感じに敷き詰めました。この敷き詰め方はね、お好みでやってみてください。ケチャップなんですが、今回はね、直接こうやってかけたいと思うんですが、お弁当でね、持ち歩く時はこういった器を用意して、ここにね、ラップを敷きます。ちょっとくぼませて、この中にケチャップを入れます。そして両端を一度ね、合わせてくるくるくると折りたたんで、そして端と端を一度縛ってください。はい、でキュッと縛ったらもう一度縛ります。でもう一度縛ったらキュッと縛る前に間にね、ようじを挟んで、そしてキュッと縛ります。こんな感じです。これを、お弁当のね、こういった隙間に入れていただいて、このように入れていただいて、使う時はこちら側にようじで穴を開けて、そしてピュッと出してみてください。こんな感じです。これでね、オムライスにかけていただくといいかなと思います。こちらを参考にしてみてください。はい、これでオムライス弁当の完成です。こんな感じに仕上がりました。最後はね、このようにケチャップをかけて仕上げてます。お弁当の詰め方とかはね、お弁当の大きさもあると思いますので、様子を見ながらね、調整しながら入れてみてください。これで完成です。それでは早速いただきたいと思います。ではね、このメインのオムライスをいただきたいと思います。では、いただきます。卵も柔らかくてすごく美味しいです。このケチャップライスも具だくさんですごく美味しいです。じゃあしめじもいただきたいと思います。いただきます。安定の美味しさですね。ではポテトサラダもいただきます。いただきます。ポテトサラダも味付けバッチリです。はい、ということで今日も美味しく仕上がりました。今回のオムライス弁当のポイントです。この中の具材はお好みのものを入れて作ってみてください。最後にですね、しっかり水分を飛ばしていただくとべちゃっとした仕上がりになりにくくなります。そして卵についてのポイントです。卵にはね、少しお水を入れてみてください。そうすることで卵のね、固まるタンパク質が緩んで柔らかい食感に仕上がります。そして焼くときはですね、まずフライパンに卵液を入れて、そして全体に卵液を伸ばして、動いてる卵液がね、動かなくなったらフライパンを置いて、そしてね、少しだけ加熱して火を止めてください。そしてその後は蓋をして余熱で火を通してください。そうすることで焼き色がつかず綺麗な仕上がりになります。そして1分ぐらい経ったら蓋を開けて、そしてね、フライパンから剥がれている縁の部分を持ち上げて菜箸を入れ込んで、そして裏返してみてください。そして裏返したらもう一度火をつけて片面も焼くようにしてください。そしてお弁当箱の中に入れる時のポイントです。まずはじめにお弁当箱の内側にラップを敷いて、そしてケチャップライスを最初に入れてください。そしてだいたい形を整えて一度取り出して、続いてラップの上に卵を出して、その上にライスを置いてください。この時ね、ちょっと形が崩れちゃっても大丈夫です。そしてその後上下をくっつけて、あとは両端を絞っていただいて、そしてオムライスの形を整えてください。
そしてその後ですね、お弁当箱に詰めて、あとはラップをスッと剥がしてください。あとはね、空いた部分に今回ですね、ミニトマト、ブロッコリー、そしてしめじ、ポテトサラダ、ソーセージ、こちらの5つのねおかずを入れてます。このおかずはですね、今回私はねトマトとあとはブロッコリー以外全部作ったんですけれども、こちら周りのおかずはお好みのものを入れて作ってみてください。お弁当箱の大きさによってねちょっと入る量とかが変わってくると思いますが、こちらは調整して作ってみてください。そして今回持ち運びケチャップの方法もご紹介しました。こちらもねぜひ合わせてやってみてください。材料は手軽で作り方もすごく簡単です。とても美味しいのでぜひ作ってみてください。はい、ということで今日はオムライス弁当を作りました。私のチャンネルでは他にもたくさんいろんな動画を配信してます。ぜひチャンネル登録して楽しんでみてください。そして Twitter、インスタ、Facebook、TikTok こちらにもいろいろアップしていますので、ぜひいいね、フォロー、シェアしていただけたら嬉しいです。よろしくお願いします。ということで今日はこの辺で終わりたいと思います。本日も最後までご視聴いただきありがとうございました。ぜひグッドボタンもよろしくお願いします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。